バッタモン会のコスプレメイクができるまで、よいしょ。はい、バッタモン会です。小林博之です。村井松井です。バッタモン山下です。お願いします。この放送はウィッグショップメープル池袋店さんより公開収録でお送りしております。ありがとうございます。ありがとうございます。公開収録です。公開しております。もう、ね、この放送大公開しております。ですね、今池袋に来れば見れるということでございます。さあ、何のコスプレメイクをするんでしょうか。はい、今期のアニメかぐや様は小倉世帯に出てくる初期の藤原千佳ちゃんをやります。なんか今話題だそうな感じな雰囲気を醸し出して、うん、その動きは完コピであってわかるんですか。かわいい。これは詳しく後で聞きましょう。はい、この動きも何かを。はい、というわけでコスプレメイクスタート。カラコンです。ほい、カラコン。アイスフローラです。フローズンアクアを入れてます。フローズンアクア、こちらは15ミリです。でかい。かわいい子らから大きめのをつけました、うん、すごい、うん、はい、というわけでネットをかぶります。お願いします。ちかちゃんが一番さ、はい、やばそうな気がするんだよね、うん、こいつ、うん、親の趣向でさ、恋愛映画とかは見せてもらえないんですって言っておきながらさ、うん、初体験のことを16分も語っちゃうんだよ。そうだ、16分かけてほしい。でもあれは向こうが感が苦いっていうのもあるんだろうけどね。でも16分もさ、語ることある？顔を引っ張ります。今日も100均の化粧品でやっていきます。はい、100均でも買えるサージカルテープを使って顔を引っ張っていきます。はい、松木用のプラスチックテープが好きです。松木用プラスチックテープ、はい、あれで引っ張っていきます。あれは面白かったね、このその言っちゃいけないやつみたいな、うん、あれね、あれ意識したらへんって喋らないよ、まあ、ね、あるある、ね、あるある、いい友であったよね、あのコーナーってやつね。そう、バラエティで見るよなみたいな、キャラ編がね、急にね、喋り方を変えないといけない。そういうパターンですねって、うん、宣伝のツイッターのね、その近々の宣伝のやつもなんとかだよって書いてあった。4話のあれがあるから、これ今回のやつなんだ、うん、ですね。チェックだよみたいな。一番好きな話、お弁当の話が一番好きなんで。ああ、ウインナー。そう、はいはいはい、ウインナーが食べたいのに、うん、でちかちゃんのことをどんどん広い言い方をしていく。あ、横をギュッと上げました。はい、今日は横だけでいいかな。うん、横だけにとりあえずしておきます。はい、でベースメイクをします。ダイソーのスポルール BB クリームオークルファンデーションを使います。手の甲に出して広げていきます。うん、コンシーラーのライトベージュですね。ライトベージュ、これはダイソーで買えるやつです。うん、これでアラを隠します。うん、はい、キャンドゥのパウダーファンデーションを使って土台をきれいにしておきます。はい、ピンクオークルです。ピンクオークル、あのさ、白金くんがさ、そのいまいちよく分かってないんで、ね、アニメだけ見てさ、一般人でありながら生徒会長を務め、なんか外部生でありながら生徒会長を務めてるから意味分かんなくてさ、外部生ってどういうことってこと。エスカレーター、あ、そういうこと。そうあ、そういうこと。だからもともともうなんか家族、元家族じゃないと入れないくらいの男なんですよね、きっと。いわゆる金持ち。そう。そこに実力だけで入ってきたっていうパターン。ちょっと外部生って言い方、まあ、難しいんで変えてもらっていいですか。転入とかで急に設定が。エスカレーター以外で入試で入ってきたって言ってもらっても、高校からとか言ってもらっても高卒なんで、すみません、高卒なんで。まあね、一般階級から入試で入ってきたんだよって言ってもらった方が確かにね。そうだね。でありながら生徒会長を任されてる。それはそれ、角が結構立つけどな、そんなやつに対して。そうなんだけ頭。でもあれです、80年代とかあったらそう言ってたよ、きっとっていうね。でもだってそう、だから外部生ってことはこの学校に通ってないってことなの、わからないんだけどって思ってたもん。そう、外部って言っちゃう。そう。だからね。とんでもないやつよね。そう、大学の聴講生みたいな、はあはあ、授業だけ聞きに行く。まあ、確かに土台をきれいにしました。はい、急にはい、じゃあアイメイクをしていきます。お願いします。ちょっとこの真ん中が多めの次を貼っていきます。はい、中高がある私立だったので外部って使ってましたって。へえ、そうなんだ。ライセンさんもそう。じゃあ作者が私立出身なのかな。もうね、そういう言葉に慣れてるかもしれない。
慣れないよ、うん、高卒で公立ずっと県立外側にいた人間たちからすると内部にいたことがない、うん、内部知らない、ね、こっち内部だと思ってた、うん、そうですね、ありましたので、この間を埋めていきます。お願いします。答えの LINE に貼りましたのでね、こんな感じですね、うんうん、で、ダイソーのカンコレのリキッドアイライナーブラックで埋めていきます。埋めました。はい、埋めました。まあ、目頭もちょっとその不自然にならないように描いてます。いい。で、今日は二重テープを貼っていきます。二重テープ、一回ちょっと落としますね、その辺。ダイソーで買えるアイテープ、伸びるアイテープってやつですね。はい、残弾が少ない。あ、確かに、うん、少ない気がある。あ、少ないのがもう一枚と少ないのがもう一枚。少ないのが3枚なんだ。少ない全部合わせて中くらい。中くらいの1話見てまず思ったのはさ、廊下が広いと思って、あの2人が歩いてるじゃん、生徒会長、副会長、うん、を囲うその取り巻きというかファンの子たちがいっぱい入れる廊下、うん、すごいですよね。まあ、漫画だからって分かってるからね。いやすごいね、白い巨頭を思い出しちゃいますね。爽快誌で歩くと、院長先生の爽快誌ですね。超わかる。普通じゃない方のエンディング何回も見てるからね。見ちゃうよね、あれはすごい見るよ。超かわいい。すごいね、うん、ずっと見れちゃうね、不思議のね、確かに。でやっぱロトスコープだって言われたらやっぱロトスコープだったから、うんうん、あれもちゃんと人に踊らせてからそれをトレースして描いていくし、まあ線画であれですね、虫が飛んでいくとこ見た時はちょっと笑っちゃいましたけど、ね、あそこで急にコミカルな気持ちになるんだ、うん、であれも何回か見て何回かやっぱ笑っちゃうね、うん、なんであのくだりでちゃんと笑っちゃうね、やっぱもちろん知ってるんだけど、一分ちょいあの可愛いなっていう気持ちで一回リセットされるから、歌詞もガッガッツ見ながらやって、うん、はい、こんな感じです、うん、で、ここにさっきのキャンドゥのアイシャドウですね、ベリーラテラテのこの薄いやつを目の下に塗っていきます。薄い方を下に塗って、はい、この濃いやつをちょっと影をつけて涙袋を作りました。いい。投射費を入れようかな。投射費、目の下ぐらいの赤いやつ、それが投射費。なんで投射費っていうようになったのかは、みんなで昔の動画を忘れるの大変だな大変だな、まあ、ちっちゃいね。はい、キャンドゥで買えるアニマルチークのピーチですね、はい、これを目尻、うん、この辺に入れていきます。お願いします。エロ漫画で赤くなるゾーンです。関節などがなぜか赤いツヤが出る現象です。現象です。この辺にちょっと可愛いのある投射費を入れました、はい、ので片目を完全にしてもう片目をやっていきます。お願いします。チカチカ出来上がりなんだ、飛びます飛びますみたいになってるんだよ、ね、あとやばいっすペットボトル1件の曲だそうだね確かに。はい、終わりました。ちょっとここの間にもさっきのアイシャドウの濃いやつですね、はい、を入れてます。で、眉毛を描いていきます。お願いします。ピュッて描いていきます。キャンドゥのアイブロウペンシルを使います。いい。ダイソーのは芯が折れてしまったのでこちらを使います。そうですね。はい、さっきのアニマルチークのピーチを今度はほっぺのところにちゃんとしたところに塗っていきます。はい、正しく使います。鼻も殺そうかな。鼻殺し。チークを入れましたので、こう鼻を殺していきます。お願いします。さっきのアイテープを使います。アイテープ、こちらのアイテープをですね、こう貼るのをこう逆に貼っていきます。ネット取って逆に貼ります。で、こっちからこっちの内側に、反対側の内側ですね、はい、に貼って、逆もこっちから反対側の内側に貼っていきます。貼りました。両サイドから貼っていきました、うん、ちょっとシュッと鼻がキュッとしました。しました、はい、で、口紅を塗っていきます。キャンドゥで買えるリップパレットの、うん、まあ、薄いやつを塗っていきたいと思います。はい、適当な絵を使って、はい、口紅を塗りましたので、はい、一旦これで完成にします。ウィッグはこちらが元のやつです。あの前髪が長いくらいで長さとかがすごいちょうどよくて、ほぼ後ろはカットしなくても
いいかなっていうぐらいで、前髪ぐらいしかほとんど今回はカットしてません、うん、なるほど。すごいもう量がいつも通りちょうどいい感じのそうですねものになってます。初期のために作られたウィッグのようなものですね、うん、ちょうどね、色がちょうどいい感じになってます、うん、はい、で加工したものがこちらです、はい、前髪を切りまして、うん、あとは割とそのふわっとさせたかったので後ろ側はちょっと巻き巻きしてます。そう、ふわっと感を出しました。かぶっていきます。お願いします。ほぼ後ろは何もしてないようなもんだから、うんうん、すごい簡単にできると思います。内部にいて行ってみて、内部。内部に行きたいと思って内部の人間のコスプレ。まあ外部の外部の人ですわねって言いたい。おかわいいこと。おかわいいこと。はい、という感じで完成でーす。というわけで毎週月曜日17時30分頃からウィッグショップメープル池袋店さんにてコスプレメイクの公開収録毎週やっておりますので、よかったら遊びに来てください。はい、ただですよ。気軽にフラッと遊びに来ていただければなと思います。そんな感じでいつもありがとうございました。またね、また来週。チャンネル登録とコメントよろしくお願いします。好き好き、初期初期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 。